藤沙莉女優の伊藤沙莉は、佐田トラコ、智子役を演じる NHK 連続テレビ小説、虎に翼、月土曜前 8.0。日本初の女性弁護士で後に裁判官となった、三淵嘉子、三淵嘉子さんをモデルにしたオリジナル作品で、語りを女優、小野真知子が務める。公式インスタグラムが20日更新され、いよいよ最終週となる次週23から27日放送の予告動画が公開された。虎に翼の記事はこちら。次週のタイトルは虎に翼。予告動画では最高裁判所長官の桂上等、一郎、松山健一の声で、私は今でも護婦人法が法律を学ぶことも職にすることも反対だ。何か動いたとしても社会は動かないし変わらんという保守的な言葉が冒頭から長々と流れ、それに合わせてトラコや名正し大学女子部時代の仲間たちの姿が次々に映し出される。また、トラコが後悔を残す人物で、亡くなった森口みさえの娘、並木みゆき、片岡理恵役とトラコが家庭裁判所内で何やら言い争うシーンも。白髪が増えたトラコの同級生の弁護士、轟太一、戸塚良樹がいて、山田、と声を振り絞って叫ぶシーンも登場。切り替わって、轟の盟友で、仕事上の最高のバディである、弁護士、山田嫁、土井詩織が、最高裁判所大法廷と見られるところに出廷。はてと声を出して、落ち着いて、弁論を始めるシーンも登場した。最後には、年齢を重ねて落ち着いた声となったトラコが、きっぱりと、今変わらなくても、その声がいつか何かを変えるかもしれないと桂上の言葉に対峙するような言葉を発し、最後は、報復姿のトラコが、法廷内で、桜吹雪の舞い落ちる中に立っている幻影のシーンで、締めくくられた。フォロワーからは、このドラマで大好きになった嫁さんが、最終週で輝いてくれそうで、本当に嬉しい。寂しいけど、5日間しっかり見届けたいです。最終週、見どころ満載ですが、個人的に、大法廷での嫁さんに一番期待しています。彼女の生い立ちは、トラコと正反対で恵まれないものでしたが、トラコと同じく彼女もトラに、翼です。とうとう最終週か、タイトルもストレートだね。次週予告、とどろきさんの池江山田からの米さんの果て、でもう泣きそうだったといった声が寄せられている。